俺は勝也。とある年の夏休みに2歳の娘を連れてちょうど里帰りをしていた。娘と実家で2泊する予定で、嫁はパートがあるので留守番をしている。しかし里帰りをして1日経った頃、忘れ物に気づいた俺は自分の家に戻った。すると、あろうことか、嫁が見知らぬ男と一緒にいたのだ。相手の男を追い出し、嫁を問い詰めた。あなたに魅力を感じられなかったの。器もあそこも小さい男。悪びれるどころか、上から目線で鼻で笑いやがった。ビンタしてやりたかったが、そんなことしたら、こっちが犯罪者になるから、ぐっとこらえた。なんで浮気なんかしたんだ。なんであなたにそんなこと言う必要があるの？知りたいなら足りない脳みそに聞いてみることね。もともとへりくつではあったが、完全に頭にきた。浮気は浮気。どんなに理屈をこねても悪いことに変わりないだろう。そんなんだから浮気されるのよ。顔も見たくないわ。そう言うと、真男のところに行ってしまった。その夜実家に戻ると、嫁と両親、親戚は全員外に出ていた。この感情をぶつける相手もなく、悔しさと切なさのあまり、布団の中で声を殺して泣いた。これまで仲良くやってきた家族の思い出が、たった半日で崩れてしまった。後日親戚が全員帰ってから、両親に事情を説明した。母親は驚いて泣いていた。お前にも何か原因があったんじゃないのか？浮気が一番悪いけど。実際、嫁はへりくつで逆ギレも多いやつだったけど、仲良くやってくれたし、仕事が休みの時は家族の時間や俺との時間をたくさん作ってうまくやってきた。とにかく嫁と不倫相手と話さなければいけない。娘を一旦実家に預けて家に戻った。しばらくすると嫁が忘れ物や着替えを取りに家に戻ってきた。とりあえずお前とちゃんと話がしたいから真男を連れてきてくれ。なんであんたの命令でそんなことしなきゃいけないの？そんなんだから嫁が逃げちゃうんだよ。あと娘は連れて行くから、早く実家から連れてきてもらえる？あんな場所に置いておきたくないのよ。今までに言われたことのないような罵倒の嵐だ。ここで切れたらいけない。とりあえずいいから理由を話せよ。話せないってことは何かやましい問題を抱えている証拠だろ。嫁はあっさり今までのことを暴露した。俺は今後の役に立つかもしれないと思い、すべて録音させてもらった。出会いはネトゲで、ゲーム内のキャラクター同士で結婚できるゲームらしい。お互いゲームをやっているうちに本気になったらしく、俺に対しての愛情がなくなったということだった。PC は家族兼用だったため、スカイプのチャットのログなどで浮気の証拠も抑えた。正直吐きそうになったがこらえた。嫁はとりあえず追い出すことに決めた。そういうことだからネットゲで知り合ったあの人と娘と3人で仲良く暮らすの。惨めな男だよね。でも自業自得だし仕方ないよね。そう言って荷物をまとめて真男のアパートか自分の実家かわからないけど再び出て行ってしまった。とりあえず PC の電源をつけて嫁のスカイプとメッセンジャーを確認した。ログインパスのログそのままとかどんだけバレない自信があるんだ。そう思いつつ真男とのやりとりを見つけてログを漁った。真男の住所や電話番号などは案外早く見つけられた。嫁が不倫男に這わせてくれないのならこちらから動くだけだと連絡することにした。すると真男は2人だけで会うことに了承してくれた。嫁は電話に出てくれないので真男だけを家に招くことになった。真男のスペックは26歳独身、会社勤務、礼儀正しい。至って普通の人だった。すいません、旦那さんがいたなんて知らなくて。真男の第一声がこれだった。ログを見てそれは嘘ではないと分かった。嫁はネトゲ内で独身だと嘘をついてこいつと付き合っていたらしい。この前鉢合わせた時は
唖然としていたそうだ。だから追い出された後もおとなしく帰ったというのだ。旦那さんはトンネル工事中に事故で亡くなったと言われていて、それを慰めているうちに仲良くなり、今の関係に発展しました。ちなみに俺は農協勤務で肉体労働者ではない。勝手に殺さないでほしい。呆れて何も言えなくなってしまった。メッセンジャーなどのログの通りで、男も嘘をついているわけではないし、泣きながら土下座して、どんな制裁でも受けますと言い出す始末だ。なんかこいつがかわいそうになってきた。ただ純粋にうちの嫁に恋をして騙されていただけだったのだ。ちなみに亡くなったことになってる俺ってどんな設定だったの？確か土木会社の社長の息子さんって聞いてました。真男の前で思わず笑ってお茶を吹いてしまった。なんなら私の家族や職場にもすべて暴露して構いません。本当にすいませんでした。再び真男は土下座した。この人から慰謝料は取りたくないので、標的は嫁のみとすることにした。騙されたと理解した男も連絡先をすべて俺に教えてくれて、協力してくれることになった。弁護士を雇わずに済みそうだ。出て行った嫁はお前のアパートにいるんだよな。いえ、アパートにはまだ入れたことはないですね。なんならさっきまでのやりとり見せましょうか。と携帯を見せてくれた。辛いことがたくさんあって落ち込んでいます。会って慰めてほしいな。私が子持ちで嫌になったのかな。当たり前だ。このやりとりだけだった。ということは嫁は実家だろうか。とりあえず真男も含めて俺の両親、嫁、そして嫁の親を呼び出して会議をすることにした。しかしここからが少しひどかった。真男には押し入れに隠れてもらい、長くなりそうだったので弁当とコーラを持たせた。実家からは親父と母親、嫁の実家からは嫁の家族一同が来て会議が始まった。お前がうちの娘の心をつかんでねえからそういうことになったんじゃねえのかよ。と義父がチンピラ口調で俺に言った。それに便乗して嫁も強気に口を挟んでくる。ね？私が言った通りの小さい男でしょ？それじゃあそっちは浮気してたのに不問にしろってことですか？だから嫁を放置するようなバカ夫だからそうなったんだろ？いい加減にしろ。半切れ気味で詰めてくる義父。母親は怯えて言い返せず、父親も黙って義父の話を聞いている状態だ。毎日家族と一緒でしたし、今まで仲良くやってきたつもりでした。だから俺はこの浮気を許すわけにはいきません。当然慰謝料ももらいますし、裁判になっても結構です。言いがかりもいいところだったので、強気な態度で言い返したら、嫁がブチギレた。は？慰謝料もらうのはこっちなんですけど。家庭を放置しといて何言ってんの？家族をめちゃくちゃにして慰謝料をよこせ？てめえぶっ飛ばされてえのか？事態を見かねたのか、ここでようやく親父が口を開いた。結局どうしたいんだい？息子と別れて浮気相手とやり直すつもりなの？当然です。それに浮気相手っていうのやめてくれます？私本気ですから。あと娘は返してくださいね。私が育てますので。娘が選んだ男なんだし、3人でもうまくやっていけるだろう。さっさと別れちまえ、こんなバカとはな。俺もそんな娘が選んだ旦那なんですけどね。言葉だけじゃ説得できないと思った俺は、相手の男の持っていたネトゲの会話のログとメッセンジャーなどのログをプリントしたものを全員に配る。ついでに押し入れで弁当を食ってた真男も召喚した。申し訳ないが、弁当を食べる手を一旦止めてもらおう。ちょっとこれ、どういうことよ。嫁も唖然とする。ネトゲの恥ずかしいログを見られた嫁。義父も口をポカンと開けていた。ネトゲの世界では、俺が土木作業員になって亡くなっている設定で、それを見た親父は大爆笑。おふくろと義母は泣いていた。旦那さんといろいろ話して分かりました。私と旦那さんは
両方騙されていたということです。それに浮気したと自供した音声は全部録画したから。真男と俺で嫁家族を問答無用で問い詰めた。義父は激怒して嫁を怒鳴りつける。言ってることが違うじゃねえか。どういうことなんだよ。青ざめた表情の嫁はみるみるうちに真っ赤な表情になっていきなり真男をビンタした。真男は頬を押さえてうずくまった。逆ギレしてヒステリックになり、真男にこんなもの公にされたら嫁の本家も笑い者になる。義父の方も慰謝料請求にしぶしぶ同意してくれた。真男もなんだかんだがっくりきていた。しかし嫁だけはこちらを睨みつけて終始強気な表情で、こっちが見返したら喉笛に飛びかかってくるような勢いだった。お互い喧嘩になりそうなのを抑えてようやく一段落ついた。短期間でいろいろなものを失って自分の人生は何だったんだろうと真面目に考えている。ふざけた内容に聞こえるかもしれないけれど、家族会議の時は真剣な気持ちでいっぱいだった。第一に考えるのは娘のことだ。家を売ることにして今は実家で暮らしている。たまに娘が「お母さんどこ?」と泣くのがすごくつらい。当然両親は離婚に賛成だったし、そのまま離婚をすることにした。向こう側は少々渋っていた。真男はその場ではっきりと「もう縁がないということで」と嫁との付き合いを断つことにした。しばらくして元嫁から連絡もあり、ネットの世界に依存しすぎてどうかしてた、やり直させてほしい、娘に会わせてと送ってきた。真男に最近元嫁と連絡とか取ってると聞いたら、この前来ましたよと言われた。離婚してけじめもつけたし、今度こそ真面目にあなたを好きになれるよという旨のメールを真男に送っていたらしい。最初嫁の弱気な態度に気持ちがぐっときたが、同時に真男にも連絡を取ろうとしていたことが分かり、やはりもう二度と関わらない方がいいと思った。離婚するまでの話し合いで元嫁が「いい奥さんでいるのだって疲れる。そういうのを癒してくれるのがネトゲだった」と言っていた。別にプレッシャーを与えているわけでもなく、本当に仲のいい家庭だったのに、それが偽りだったのだと思うとすごく悲しくなった。真男も気の毒でやるせない思いだ。正直綺麗で自慢の嫁だった。苦しんで泣いたりトイレで吐いたりもしたけど、子供のこともあるしそうも言ってられない。結婚中は本当にほんわかした家庭だったので、一瞬で表変した嫁の本性に驚いた。嫁の中で俺はきっとトンネル工事で亡くなったんだなと思うようにしている。本日の動画は以上になります。チャンネル登録といいねが制作の励みになりますので、ぜひ最後にチャンネル登録ボタンから登録をお願いします。それではご視聴いただきありがとうございました。